まずは朝から並んだよね、パチ屋の行列。恥ずかしい。普通に流行りそうなんだよな。前回スタジオに登場した BPM128 だったが、あんま面白くない。これ何が面白いの？ひどいな。打たれた芸人の大先輩こがけんから手痛いリアクション。ただそんな中、セカンドコラボ芸人は BPM128。 そうだ、かわいい。一体そのコラボ相手とは。早速初対面。収録の時いらっしゃったってことですよね。あ、そういうことか。そっか、すでに。誰？あら、誰だ。え、誰？なんで締めるんや、一回。締めないで、締めないで。え、女の子？女性の方ですね。本当に晴天の霹靂です。おい、最高校。誰か見えてないよ。最高校 A って。あ、はじめまして。はじめまして。ミナンさん。なるほど、かわいい。ミナンちゃんじゃん。 BPM128 のコラボアーティストはラップアイドルグループリリカルスクールのミナンさん。なるほどね。今回のコラボはミナンさんをゲストボーカルに迎えて自ら楽曲制作してもらっちゃいます。はい、そういうことか。めっちゃいいじゃん。ちょっとミナンさん、はい、かけがえのない時間過ごせそうですね。これは嬉しい、最高。偽物なんです。偽物ですね。本当にさっきの収録で、あの、こがけんさんに僕たちの動画、あの、面白くないって言われたばっかりなんで。そうだったんですか。ここでタッグを組んで挽回しましょう。挽回できたらなと思うな。頑張りましょう、頑張らせましょう。最近とかやったらこう、なんかもう何にも話さないな。すごい、え、何？すごい。あ、やだな、これ。あ、やだな。多分これ170ぐらいかなと思う。すごすぎる。マジか。不満を言うみたいなやつは結構やりたいかも。はいはいはい。両方好印象で例えば出会ってて、うんうん、デート始めてったらちょっとずつ不満が溜まってって、うんはいはい、こっちはでも良かれと思ってやってるけど、でも溜まってって、でサビで爆発して、で例えば2番で。ミナンさんの提案に瞬時に案を出す大村ジーニアスの顔はもはや芸人ではなくアーティスト。絶対面白いものになりそうだなとは。あ、本当ですか。はい、やっぱりミナってすごい素敵な女性で、すごいなんかお互いの将来を今日は見えたような気がします。かけがえのない時間をありがとう。この日の打ち合わせは一旦終了。そして3週間後。やって。あ、ハイハットすげえ早いの入ってる。どうですか、制作の方は。いや、結構いい感じだと思います。 K-POP っぽさもありながらも、おう、やっぱり男女っぽい、うん、まあ愛のある曲調ってなると結構難しいなと思ったんですけど、うん、一方バニの方は、さあ、そうそうそう、今からちょっとバニの音階をつかむトレーニングが始まります。ちゃんとこういうバラエティーパートもちゃんと撮ってくれるかな、プレゼント。全部音外してるわ。何？君が生まれた日で全部違う。何？全部違う。全部違う。果たしてどんな曲が出来上がるのか。レタヒーでスタイルのゴールはどこなの？武道館。これ本当にマジで。俺は武道館で。前回ザ・テレフォンズの石毛さんと初対面した S5。 今回は3人に石毛さんから楽曲イメージの提案。先に走っちゃってもいけないんで。石毛さんかっこいいな。実はもうこういうことがやりたいとかになったりします。ハモったりとか、やっぱそのラップをちょっと入れてみたりとか、はいはい、いいですね、いいですね、はい、ダンスミュージックっぽいものにして、でもそんなに脳筋じゃないものを作ろうと。嬉しい。もう理想。歌詞はお願いしたい。お前はとにかく取れる。大丈夫です。確かに。俺何も書けないということで、楽曲は石毛さんが担当、歌詞は S5 が担当することに決定。
果たしてどんな曲が出来上がるのか。8月当日、この日デモが仕上がったという石毛さんとの打ち合わせの前に、 S5 のリーダー上野に今の心境を街録チャンネルっぽく聞いてみた。見るけど。おはようございます。テロップも街録チャンネル。おはようございます。リップ真っ赤だ。リップ真っ赤だ。ここは S5 の大事な思い出のある場所なんですよ。宝塚に。ここで芸人になって初めて書類通ったけど、てっぺん目指して、まあメンバーで誓い合った場所なんで、二次オーディション落選。でもこのご時世なんで、ここに来るのめちゃくちゃ久しぶりですよ。ということで、ここで今のイケメンだよね、出来上がったって場所。そうですね、はい。S5 のリーダーで今年気づけば39歳。まあ素で話すと、俺マジで本当メンバー抜けた時、あ、もうやばいわ。しかもネタを作ってるメンバーが辞めたりもしたんで、これはすごい大打撃だ、このままやっていけるのかと思ってめっちゃ落ち込んで、一緒に売れない日々を過ごし、夢を追いかけたメンバーの相次ぐ脱退。その時支えてくれたのが、そんな時、まあ、青色担当のゆうやが一人でも俺らのことを応援してくれる人がいたら、その一人に向けて俺らがパフォーマンスして元気と勇気与えようよって。そしたらその一人が10人に増え、10人が100人に増え、どんどん増えていって、まあ俺らの最終目的、まあ、武道館のソロライブにつながるかもしれない、うん、だからその一人一人を大事にしていこう。わー、これは素敵よ。でそれ言われて、そうだよな、だったらまずは今できることをやって、まずは目の前にいるその一人一人に笑顔になってもらおうと、そう思ったらなんか、まあ、乗り越えられましたね。アイメイクも濃い。そんな上野、そう、ね、実は25歳の時に男女コンビピンクインパクトとして2009年から活動。先輩なんだ実は。ピンクインパクト結成して1年後ぐらいに、まあその全国放送何本か出させていただいてすぐに、でその後に東京 MX さんでレギュラー番組メイン MC でも出していただいて、もうピンクインパクトでこのまま売れてたんじゃないかっていうのは、まあ確かにありますけども、危機的なものって感じてるんですか、ここで逃したらみたいな。ありますよ、もうめっちゃくちゃありますよ。いやもう売れたい、ほんと売れたい。いや売れたい、売れたいっすよやっぱ、うん、だってもう後輩とか同期とかテレビでバンバン売れたりしてるし、まあ普通の芸人なら M1 だったりキングオブコントだったりとか、まあそういうネタで勝負っていうかける思いが強いと思うんですよ。でも俺らマジでもう歌しかないんですよ。新宿音響ラボっていう、僕らにあったこんないい番組があるんだったら、もうここでしか花咲かせられないだろう。こういうの笑っちゃうな。上野の思いが爆発。いやネタやれよ。そして向かった場所は、歌で勝負だ。武道館。うわじゃねえわ。いやただ来ただけ。感情移入しちゃいましたよ。とうとう。来るだけならただなんよ。俺らのゴールなんで。いい絵だ。すごいよ。 S5 は武道館目指してるんで。おじゃあもう目指す場所はてっぺん。うわ、そんな思いを聞いた3人揃って石毛さんと2度目の打ち合わせ。うわー、どんな感じなんですかね。めちゃくちゃ結構楽しみながら作りました。あ、よかった。作ったんだ、ね、明治チャラくいこうと思いました。おなんか例えば TikTok とか何のフィルターも変わってない人たちもそういうトラックが流れた瞬間にテンションめっちゃ上がるんじゃないかなと思って、だから3人で歌わないと完成しない。うわすごい。果たしてどんな曲になっているのか。じゃあいきます、はい、え、もう流れんの。おえ、すごいじゃん。お、ちょっとお祭りカーニバルっぽい。おお。うわ。かっこいい。なるほど。マジでちょっとインディーズっぽい。尻上がりに上がる。こういう感じの。めっちゃ上がる。わあ、めっちゃいいっすわ。めっちゃいい。
石毛さんのデモに心躍らす3人。あ、なるほどね。キーチェンジもある。転調もある。転調も。すごいやば。ちょっと辛口に言わせてもらってもいいですか。はい、お天才です。ありがとうございます。やったー。すごいよね。ここで石毛さんが3人にプレッシャーを与える。え、これちなみに、はい、これ歌うのって S5 だけなんですかね、それとも石毛さんもこう。え、いただいたら嬉しいですよね。でもやっぱ歌詞次第じゃないですか。俺らプレッシャーで潰そうとしてるじゃないですか。歌ってみたいです、あの S5 5みたいなラフユレッジとか。ヒケラブ。嬉しいですね。あとは歌詞のみ。果たして3人はこの音楽に合った歌詞を書くことができるのか。今夜もやってきたぞ、きょんちゃんのパワープッシュ。知ってくださいは8月放送回で泣く泣くオンエアできなかった新人芸人さんたちの歌ネタを前回ゲストのこがけんさんと一緒に見ていきます。まずは結成2週間演劇 NSC 生の春風に次ぐです。どうぞ。すごい、すごい、かっこいい。稽古スニーカーしか履かない男、今でもポケモン GO やってる。稽古スニーカーしか履かない男、海好きなのに肌弱い。スケボー始めるも怪我して断念。痛い。カラオケは清水翔太一択。アレルギー。かゆい。女の手料理食べない。でもエビの尻尾は食べる。さあ続いて天から舞い降りた筋肉天使バン君です。どうぞ。いやいや、雰囲気ガラッと変えていくよ。普段着できちゃいましてとか言っちゃって、アホやねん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 、アホやねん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 。でも自覚があるならはい、グッドです。ナイススタイル。こんな感じでやっていくよ。バンです。お願いします。ありがとうございます。ポンポンいくよ。アホやねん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 。好きなファッションは筋肉です。アホやねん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 。これ言おうかな、言わないかな、言ってみよう。誰でもいいので娘さんを僕にください。娘さんを僕にください。アホやねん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 。アホやねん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 。でも近くがあるならはい、グッドです。ナイス。あの大卒なんです。国立大学卒業してアホやねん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 してるんです。だっこアホやねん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 。アホやねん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 。でも自覚があるならはい、グッドです。ナイススタイル。ナイススタイル。どうもありがとうございました。いやー、筋肉最高でございました。ということで以上2組の歌ネタでした。お客様いかがでしたか。果たして今回パワープッシュ芸人に選ばれたのはどちらなのか。今月のパワープッシュ芸人はどの子にしましょう。せーの、ドダン、はるかさん。はるかさん、ありがとうございます。めちゃめちゃ可愛かったです。なんかもっとこうトークを見てみたいなと思いました。わー、なるほど、うん、ちょっと本当嬉しそう。いや結構ね、うん、なんかロケ芸人とかでちょっと見えるよね。あ、わかります、ね、はい、ちょっとお礼にちょっとお返しさせてもらっていいですか。嬉しい、ね、嬉しい、うん、ちょっとお礼にベニヤ板かわいいお返しなんか恥ずかしそうにしてるの可愛いですね。いいね。